もう泣くなよなでしこ。いつでも連絡取れるんだから。あやちゃん、私冬休みになったら絶対遊びに来るから。分かった。私もなでしこのとこ絶対遊びに行くから。元気にしてろよ。りんちゃんとあやちゃんが一緒に遊んでるってなんか不思議な感じ。